どうも、猫研究所隊員の吉谷です。流血しました。流血しました。ユニバー君と戦って流血しました。ユニバー君、今興奮中です。まさかの流血ですよ。猫研究所、始まって以来の大事件ですよ。にゃーじゃねえよ。流血。これはどういう事件が起こったかっていうと、ね、ちょ、これ流血しながら動画撮るとなかなかファンキーでしょ。流血した。ユニバー君強えな、マジで。結構出てますね。ああ。流血した。結構猫パンチなんかざっくりこう切られました。まあ、何かっていうと、あのユニバー君ですね、あのネズミを見つけると豹変するんですけど、やっぱ野生の血ですね。あのですね、あの猫じゃらしってここに置いてたんですよ。ここに隠して置いといたんですけど見つけて、見つけた。あのネズミのやつがあるんですけど、いや今あの自分の縄張りに持ってって食おうとしてるね。これね。食えないよ。一個ね、猫じゃらしぶっ壊れたんですよね、こいつ。よし、オッケー。取れた。マジこれちょっと危険ですね。ユニバー君に見せると危険。もうしまったんですけど、さっきこのネズミちゃんの、これネズミちゃんマジでやばいっすよ。これね、これマジでやばいんですけど、これを見ると半端ないんですよ。お狙ってる、すげえ。ちょっとこれね、怖いですよ、僕も。これね、ちょっとやってみましょうか。どれぐらいすごい反応を見せるかっていう。もうね、すげえ、もうね、もう野生の本能が目覚めてるんじゃないかと。ほら、来た。猫ジャンプするよ。おお、飛んだ。猫ジャンプ。おお、猫ジャンプ強烈。お前なら飛べるよ。おお、飛んだ。すげえ飛ぶ。めっちゃ飛ぶ。これね、マジで回収がね、大変なんですよ。一回捕まってもね、このネズミくん見てください、この。もうネズミくんすごくないですか、これ。このネズミくんがもうすごいことになってる。これね、マジでね、回収作業がやばいですね。おー、飛んだ。いやー、猫ってなんでネズミが好きなんでしょうか。これはちょっと解明しないといけないですね。これだって普通にだって食えないじゃないですか。これ味わかんないんですかね。これ噛んでも何も味ない、出ないんじゃないですか。なんでなんですかね。これ噛んでも学習能力、これはないのかな。これ噛んでもね、味出ないじゃないですか。
おお、猫パンチ。猫パンチマジで速いんですけど、マジでこいつ猫パンチ速いですよ。秒殺ですね。おお、パパ、やばいやばい、赤い、赤い、捕まった捕まった、やばいやばいやばい、ちょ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 、赤い、これこれこれね、これこれ持っていくっていう、これ見てください、この獲物を捕らえたぞみたいな。これ飲んじゃったらやばいですよね。ちょっとね、これ飲んだら、ちょっとこれこれもしっかり、もうがっちりがっちり食っても、でもお前でも食えないよそれね、食えないよそれ、食えない食えない、食えない食えない、はい、はい、あーあーあ、血が出てきた、血が出てきた、あかん、こっちの手ダメだ今。じゃあこれマジですげえな、これやっぱね、野良だけありますね、野良猫だけ、ね、が狙った獲物は逃がさないみたいな、やばないですか。まあこうやって生きてきたんでしょうね、獲物を捕まえて。ちょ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 、それさ、さ食えないからさ、もうそろそろいいんじゃないかな、諦めよう、諦めも大事だよ。ちょっとそれ飲まれたらさ大変なことになるよ。いやあかん、絡まっちゃったしね。ちょっとだからそう食えないって。おお、びっくりした。おーおーおーおお。よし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 。取れた。もう怖い。ちょ、ユニバー君が怖い。ユニバー君が怖い。よし、ブロック。これちょっとね、これ危険ですね、マジで。いやマジ危険。これ絡まってるし、今絡まっちゃったよ、マジこれ怖え。はい、ということでこのネズミユニバークにあげると非常に危険です。野生を取り戻してしまいます。以上、体を張った猫研究所でした。以上です。どうもー、ユニバー君が覚えております、獲物の場所。ここにね、ここに猫じゃらしを置いといたんですけど、勝手に覚えて暗記してここ登ってここ来ましたよ。もうここにはないっていう、もうここには置かないですね。もう封印しました、猫じゃらし。すごいっすね、猫パワー。ちょっとこれすげえさっきね引っかかれたんで、これパックリいっちゃってるんですけど見えないかな。あ、また血が出てきた。いやーね、すげえ今テンション上がってますね。ほら血が出てきた。はい、いやーマジでね、ちょっとねこいつねとんでもないやつですね。やっぱそう、なんかねいきなり野生の血が騒ぐんでしょうね。うん、なんか可愛いと思ったらいける、なんかふっと獲物いた、いるんじゃないかみたいな。探してる、獲物を探してる。獲物をこのね、あのね、目がバーンって開くんですね。目がめちゃめちゃ開きますよ。そう、なんか、そうそうそう、いやーちょっとびっくりですね。
ちょっとユニバー君にはちょっとやっぱね、ネズミ危険ですね。マジでマジでネズミ危険ですよ。はい、ということでユニバー君に危険以上。